この番組は視聴者のためにパチスロライター木村魚拓が私利私欲を捨て大当たりと女の子のすっぽんぽん、そうスロとエロの融合を目指し奮闘する前代未聞の番組である。魚拓と成瀬の月とすっぽんぽん、もういいじゃん、グイッちゃおう、ペロッと、キモいよ。速報です。はい、何でしょう。爆乳、爆乳じゃないです、爆乳です。爆乳ですか。俺も唾出る感じです。俺も速報です。はい、ワンワン泣いてたらしいです。ワンワン泣いてた。はい、その爆乳さんがちょっと泣き晴らした顔っぽい。ちょっとその情報知らなかったので聞いてみますか。はい、そうですね。あ、じゃあまず呼ぶ前にスペック言っちゃいましょう。爆乳のスペックを、はい、95、ほう、58、ほう、違うってこれ。なになに、いいよいいよ、いいよ言って。今10キロくらい太ったんで、はい、あ、この時から10キロ太ったんで、じゃあ3サイズ言ってください。はい、上から100個してる、100オーバー、ウエストウエストウエストはいいよ、嘘でいいよ、うん、もう60にしよう、60でいいよ。あ、じゃあ間を取って65で、間を取って、ちょっと待って、え、前前じゃあ65、はい、ヒップは8、90とかあるんじゃないの。90のカップは愛です。さらにアップしたんですね、 H から。なんて正直な、さっき見てた会見くらい正直ですよ。当たり前じゃん、そんなワンワンないそこに悪い子はいないっすよ。じゃあまずちょっとこっちに呼びましょう。そうですね、木南ひなさんでーす。どうした、なんで泣いちゃったの。悪い夢見ちゃってでもこんなにね可愛い子がレア子役とかあんすか。レア子役、あ、じゃあちょっと喋ってないんで姉ちゃんに。はい、釣り大好き巨乳インゴ生徒会長真面目でおとなしい生徒会長木南ひなはクラスでも人望もある人気者だが、その本性は快楽主義と変態脳でまんずりするのが日課。今日も先生とクラスメイトを盗んで授業中に机の下でこっそりまんずり悪名っていうレア子役だそうです。まんずりって、まんずりって何なんすか。こういうことです。あ、机とかに、椅子とかに擦りつけるってことですか。はい、気持ちいいね、角度によっては。はい、サドルとか、あ、気持ちいいです。え、ちっつりってあります。ちっつりはないかな。俺びっくりしたのは、もう電話当てるっていう人がいる。男の人で、あ、います、います。うん、それでも、もうめんどくせえから電話当てて終わり、あの、行っちゃうっていう人がいますけど、ね、中竹さんっていうんですけど。ねえ、なんでそんなこと今言ったんですか。マジびっくりする。なんで電話当てるらしいです。もう会えない、ちょっとやだ。そういう人って治療が多いんですよ。いや、もう単勝の走路ってました。いやだ、単勝の走路で電話で行くんでしょ。やばくない。で、中竹さんですよ。ちょっと勝ったら釣り写真撮らせてもらいましょう。椅子あるから、してもらいたい。そのどういう風にしたの。手に釣りしてもらえばいいじゃないですか。お、いいっすか。ちょっと事務所の人に確認したい。いや、お母さんに言うんでしょ。お母さんお母さんに確認するの、うん、ハーフっぽいね、うん、言われる？言われない。かわいい本物だ。あ、好きなの。はい、あ、今のところでちょっと壁が薄くなりましたけど、さっきまでものすごい壁薄くして、今日は私が勝ちます。守ると、守ると、私が守る。釣りなんか見せないから。でも俺勝つからな、釣りやらせっからな。泣くからやめて。やめて。皆さん、私が今日は全面的に守ります。本当に泣きそうなんだよ。さあ、果たしてひなちゃんのマル秘ポーズは見られるのか。実戦台はマックス機キャプテン翼でキックオフ。牧村さんちょっと好きかなと思って。ちょっとじゃなくてだいぶ好きっす。そうですよね。そう、まあ、ガロみたいな、ガロの本時期ののスペック、演出で違うよ。ガロ苦手なんです私。大丈夫、演出はもうボールは友達って永遠に言ってるから大丈夫。全然読んだことない。サッカーでしょ。結構翼がサッカーする。そう、うん、翼の相棒は知ってる。美咲っていうんですけど。え、美咲くん、女、男、男、美咲くん。キーパーは若島と若林っていう。若林、遠征軍は沸かしますかな。あとはもう注目すべきフェニックスですね。
フェニックス、うん、フェニックス、フェニックス、フェニックスになったらもう当たりはすぐそこっすよ。え、エロいこと？え、どうして、どうした？なんでフェニックスがエロくなったの？フェニックスってなんかエロそうだよ、ね、フェニックスになったらもうドライブシュートを完成させろっていうエースがあるんですよ、1ゲーム限りの。まあ大当たり5かな、それなんですけど、そのドライブシュートを教えてくれるのはロベルトですね。ロベルト、うん、ココミ大丈夫だよ。ロベルトとひたちなかくんと、ちなみにサッカー、ちなみにあのあれですよ、サッカーのブラジル代表のロベルト・カルロスですよ。ロベルト・カルロス、ロベルト・カルロス聞いたことある。ロベルト・カルロス知ってるよ。左サイドバック、それ出てくるの？左サイドバック、右サイドバックは知ってますか？その頃のカフーです。カフーは知らない。ロベルト・カルロスは知ってるよ。よく覚えてください。ロベルト・カルロスのカフーです。カフーとロベルト・カルロス、そうです。ロベルト・カルロスは左右どっち？左。そう、カフーは右。その通り。すごい。さあ行きましょう。カフーが右、ロベルト・カルロス。ルールはシンプルに、実戦終了時点で獲得出玉数が多い方が勝利。魚拓が頑張ればムフフ女優木南ひなちゃんのセクシーショットが見られるのでご期待あれ。